ブルークローバーは豆科の常緑多年草で近年花壇、鉢物用などに広く栽培されるようになった草花である。なお、ブルークローバーは種苗会社が付けた和製英語で正しい英名はシャムロックピーである。俗名はパラトをキータスの合成語でこの植物が比較的湿った土壌を好むことによる。また、種名は一般的なの意味である。 シベットからヒマラヤにかけてと、東アフリカの鉱山帯に分布している。単型の属として扱われることが多いが、アジア産とアフリカ産をそれぞれ別種としたり、細かく5から6種に分類することもある。耐寒性、または反耐寒性の常緑多年層で、草丈は10センチメートルくらいである。茎は匍匐して広がる。葉はクローバーのように散列し、細かい巨子がある。 普通冬から初夏にかけて開花し、直径1から2センチメートルの花が誕生する。花は、エンドウ豆などに似た、長径花で、濃い青紫色である。寒さには、比較的強いが、高温多湿には弱い。普通は、鉢植えや、ハンギングバスケットなどに植えて楽しむが、夏に涼しい地方では、花壇に植えることもできる。日当たりが良く、やや湿った土を好むので、 水やりに気をつけ、土を乾かさないようにする。繁殖は、秋の日願を過ぎてから、株分けをする。マニ、エス、パーオキータスカムーニーズ、ザイユーシエヌレッドリストオブセレトンドスピーシーズ2011 tt176913 アンペア 733207https コロンスラッシュスラッシュドイドット org スラッシュ10ドット2305スラッシュ iucn.uk.2011-1 ドット rls.t17691387330107 ド e n d o w n l o a d e d o n 0 9 n o ベンバー e 2018インターナショナルプラントネームズインデックスありがとうございます